んにちは、塩さんでございます。所沢市の小手差し駅近く国道463号線沿いでいただいたからすみたっぷりのパスタ L サイズ50センチある超ロング生ソーセージが登場。僕のチャンネルでは埼玉、東京、千葉、神奈川で見つけたうまいお店をはじめ、旅行や出張で見つけた美味しいお店を紹介しております。食べるのが好きな人や旅行が好きな人はチャンネル登録していただけると嬉しいです。埼玉県所沢市小手差し駅近く国道463号線のバイパス沿いに美味しいイタリアンのお店があります。お店の名前はイルキャンティ所沢店さん。このイルキャンティさん、川口にもお店があります。所沢にもあることが分かり、この日訪れてみました。早速店内に入っていきます。素敵な雰囲気の入り口ですね。店内もまた素敵な雰囲気がありました。ちょうどサボテンがたくさん見える素敵な席に通していただきました。ゆったり過ごすことができます。テーブルセットではピサの斜塔、太陽、大きなエビがイメージできる、そんな雰囲気がありました。パスタのメニューです。このメニューを見ていくとどれにしようか迷います。迷いに迷った末にいただいたのがこちら、ボッタルガ L サイズです。このボッタルガ、名前から気になりましたが、やはりからすみが入っていることが気になりました。イタリア、サルデーニャ島の名物であるからすみがたっぷり入ったスパゲッティ、クリームソースベースであることはこの時初めて知りました。ボッタルガ L サイズ、早速いただいていきます。食べてびっくりしたのがその美味しさです。まずは混ぜないでいただきました。食べた瞬間、めっちゃうまい、声が思わず出そうになりました。ニンニクが効いているクリームソース、この美味しさがたまらなかったんですね。一口食べてもうその美味しさの虜になりました。からすみの旨味とチーズの旨味、これもまたいい感じで効いていて、ほんと美味しいソースになっているんですね。ここで全体を混ぜ混ぜしていきます。からすみもかなりたっぷり入っていますよね。からすみの旨味が全体に混ざっていくようにということで、しっかり混ぜ混ぜしていきます。そうすることでさらに美味しくなります。混ぜ混ぜ、いい感じになってきました。麺の茹で加減と食感、これもまた絶妙で、ソースにベストマッチなんですね。食べるほどにハマっていく美味しさがあるなと思いました。それくらいに本当美味しいんです。このソース、これが本当に美味しくて、もうソースだけでも飲み続けたい、そう感じます。ニンニクが効いたクリームソース、チーズの旨味も本当にいい感じで効いているんですね。麺との相性は抜群です。 L にして本当に良かったと思いました。食べるほどにハマっていくうまさ、L サイズ、ボリュームがあります。3倍速でちょっと見ていきました。クリーム系では今まで食べた中で一番うまい、その部類に入るパスタであると思いました。そう感じるくらいに好きになったこのボッタルガ、本当美味しいんですね。後半になるほどにソースがより絡むようになるので、さらに美味しさを実感しました。もっと食べたい、そんな気持ちにもなります。そうなりながら最後の麺をいただいていきました。麺がなくなった後はソースです。ラーメンのスープのような感じですね。もうこのソース、本当に美味しくて、もうついつい飲んじゃうんですね。とにかく止まらない、そのことを感じました。ボッタルガ、めちゃくちゃおすすめだと思いました。 L サイズが特におすすめです。お腹いっぱいに楽しめます。そしてロング生ソーセージ焼き、これがまた魅力的でした。
こちらがロング生ソーセージ焼きです。50センチの長さがあるんです。50センチと書いていると見たくなりますよね。ということでカメラで50センチ追いかけていきました。ほんと長いです。そして終点はこのようになっています。次は無言で見ていきましょう。本当長いですね。早速いただこうとしました。さすがにこのままでは食べれない、そう感じました。こんな感じになるんですね。めちゃくちゃ長いです。5センチくらいにカットしていただきました。いただいてみるとこのソーセージそのものが美味しかったんですね。程よい塩味で肉の旨味がたまらないソーセージであると思いました。マスタードをつけるとさらに美味しくなります。残りもこのような感じでカットしていきました。可愛いサイズにそれぞれがなっていますね。こちらをレモン汁をかけて食べる、これもまた美味しいなと思ったんですね。そのレモン汁の上にさらにマスタードも乗せていただきます。レモンの風味、マスタードの旨味も加わり、さらに美味しいです。もちろんマスタードだけでも美味しいです。もともとのこのソーセージそのものが美味しいので、どんどん食べていきます。そのままで食べる、それもまたうまいなと思いました。いろんな食べ方ができる、これもまた超ロングの生ソーセージだからこその魅力でもあります。お酒が飲めるとさらにいいですね。車だったのでこの日はダメでしたが、最後はマスタードでいただきました。ロング生ソーセージ焼き、名前から本当に魅力的。50センチの長さは本当に素晴らしいなと思いました。一度食べるとまた次も食べたくなる、そんなおすすめな一品であると思い紹介をさせていただきました。ここでイルキャンティ所沢店さんのメニューを紹介していきます。この表紙もなんか素敵な感じがありますよね。名物料理からありました。ソフトシェルクラブの唐揚げもありました。前菜のメニューだけでも気になるメニューがたくさんありました。さらにサラダのメニューも種類がたくさん。そしてスパゲッティです。スパゲッティはほんと種類が豊富なので訪れると迷ってしまいます。このスパゲッティに加えてピザもたくさんあるんですね。ピザメニューだけでもこの種類、何度も訪れないとなかなか食べることができないですね。ピラフもあります。そしてグラタンもありました。さらに肉料理、魚料理、本当料理がたくさんあります。チーズやデザートも用意されています。さらに黒板メニューとしてその時その日季節などによるおすすめメニューもあります。さらにおすすめメニューとして分かりやすくこのような感じで表示もされていました。そして所沢店のおすすめパスタ、こちらも用意されていました。このパスタも迷いました。健康志向の方へという、これもまた魅力ですね。さらにこのスペシャルセットなどセットメニューもいろいろ用意されているんです。そしてセットだけに限らずパーティーメニューも充実していました。こちらにパーティーメニューが用意されています。いろんな形で楽しむことができるお店です。イルキャンティ所沢店さんはここにありますということで、小手差駅からの地図を見ていきます。車で最短で4分ほどで行くことができます。お店の前はこのような感じのバイパスになっており、片側2車線なので片側からしか入れないので注意して訪れてみてください。イルキャンティ所沢店さん、
駐車場は充実しているので安心して車で訪れることができるお店です。今回イルキャンティ所沢店さんでいただいて感じたこと、それはスパゲッティの美味しさ、これに納得したことでした。 L サイズめっちゃでかいですが、クリーム系スパゲティの奥深さを知りました。美味しさに衝撃を受けた。このソースの美味しさ、麺の茹で加減も絶妙で、本当うまいスパゲティであると思いました。一度知るとまた食べたくなる、そんな美味しさがあります。超ロングソーセージ、こちらも魅力的であると思いました。長さ、でかさ、これはそれだけで盛り上がりますね。盛り上がりの上にある美味しさ、これにも納得がありました。一度食べるとまた食べたくなる、そんなおつまみも充実しているイルキャンティさん、所沢で美味しいスパゲッティを食べたい時におすすめなお店の一つであると思い紹介させていただきました。イルキャンティ所沢店さん、本当にありがとうございました。ごちそうさまでした。最後までご覧いただきましてありがとうございました。お店の詳細については説明欄をご覧ください。またコメントなどもどんどん書いてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。最後までご覧いただきましてありがとうございました。